いたしております。さらに、ご自宅までの車の引き取りと名義変更などの手続き費用も含め者なら2万円以上、普通車なら3万円以上です。トライアル会員様に向けて、だからこそ頑張れる特別な車買取査定となっております。ぜひトライアルカーズにお問い合わせください。